事故現場近くのホテルに設置された防犯カメラの映像です。高級スポーツカーとみられる車が交差点へ向かっていきます。その直後、通りへ出ていくホテルの従業員の姿が映し出されていました。高級スポーツカーの前は潰れ、歩道に乗り上げ、衝撃の強さが現れています。おととい午後8時半ごろ、福山市霞町で交差点を右折していた軽自動車と対向車線を直線してきたスポーツカーが衝突する事故があり、軽自動車に乗っていた小学生の松浦佳林さんが死亡しました。運転していた祖父は重傷です。また歩道にいた60代の男性が事故の弾みで飛んできた道路の設置物に当たって軽い怪我をしましたが、スポーツカーを運転していた医師の男性に怪我はないということです。現場は JR 福山駅近くの交差点で、警察が事故の詳しい原因を調べています。